バザルーは、スペイン・カタルーニャ州、ジローナ県のムニシピ、ガローチャ郡に属する。フルビア側とカペリアダス川に挟まれ、古名は、ビスルデムといった。中世半ばの10世紀にはすでに丘の上に建てられ、その名が記されていた、バザルー城が、町の基礎となった。丘の上には、聖母マリアへ捧げた、礼拝堂もあった。現在の市街地は、かつての名残をとどめていないが、 重要な建物の存在が中世の都市計画を読み解く大きな手がかりとなっている。中世のバザルーは守備一貫とした建築と都市計画構造が許されていた。バザルーには貴重かつ数少ない中世、カタルーニャ建築の一つが存在する。バザルー最初の独立した伯爵はバルセロナ家のミロ一世であった。902年、ギフレトモー伯時代には、 独立した白陵の首都という扱いであった。しかし、バルセロナ白ラモンバランゲイ3世時代、バザルー白ベルナと3世を最後に、バザルー白歌は断絶し、最も血縁の近いバルセロナ白が、バザルー白領を継承した。半島戦争の最中の戦いで、フアンクラロース率いるスペイン軍をバザルーは退けた。ありがとうございます。